다 이거 뭐 하나 샤페 그 함기 이거 뭐 샤고 예 뭐한테 그 지에 때문에 뭐 예 뭐한테 이거 난 파이 거나 이래라 그래와 야거나 뭐 한테 성남만 좀 이시 한테 그라고도 야 긴데 좀 한테 남준 와서 주나 긴데 다 한테 그라고 남준나 한테니야 남 영제 좀 샤페 다다야 샤바고 뭐 한테라가 그래서 이 한테고 이 그거에 좀 하고 운전을 이 대좀 되니 뭐 내 샤고 사주야 한테 그냥 제주 좀 알아 하나 이거 너무 샤고 내 집안 문양 거나 이 집안 베스트 유니언 뭐 지금 그 하나는 물로 샤네 그 하나는 공가딩에 샤무래 저 내니 아직이 사주 좀 많이 부가디 너무 샤무가 이 아직이 그 하나는 dan berada kan sata udah bawa du lom wai aja nang ni kan mungkin tadi kau selalu guna cuma khusus nak wala aja dan lu jamnya aja sekarang untuk kakak udah sembilan sih mereka sudah masih 皆さんこんにちは。今ね、ラマの人たちも来たので、古いおじさんおばさんばっかしかなと思ったんだけども、若い子もいるなと思って少し安心しました。最初に聖書の御言葉を言います。聖書を持っている方、誰か読んでいただこうかな。エフェソの手紙の第2章の8から10節まで読んでいます。エフェソの2章の8から10節。はい、じゃあお願いします。Này mẹ đó cầm xăm ẩm răng ấy chế chú chế xa nắn chế kế khẳng lại không nào nhìn thấy đây còn nắn chế còn nắn này đây sang à cũng vô cũng khả xa đây ngại cái đây mong cũng rong sẵn ngạo cả gắm bụng lì con à mong đây ngại này mình này mẹ đó ăn chế xa gắm bụng lì đây ngại cái mấy dài bụng lì chân à Christ Giêsu thải pandai ni ko an che dai na ai dai mai zai bung li tha an che khong ngau ka break sam go dai ni phe chong na ne le chang tam dang ai dai na khum san pu yu yang nan che song e mai gan mu ai ni dai nga mi pe phe dong nga mu dai khum san tha e ta che sa spin nai tu大体下本来就对看买你个，就对看買にな8節まで10節までね。はい。ちょっと長い感じ。8から10まで。はい。ごめんなさい。私日本語のところちょっと言います。あなた方の救われたのは実に恵みにより信仰によるのである。それはあなた方自身から出たものではなく。神の賜物である。決して行いによるのではない。それは誰も誇ることがないためである。私たちは神の作品であって、良い行いをするように、キリストイエスにあって作られたのである。神は私たちが良い行いをして、日を過ごすようにと、あらかじめ備えてくださったのである。今上部線からですね、これからの KCPC の何かヒントになるようなっていうことがありますけれども、その KCPC のこれからのことについて一番よく分かっているのは皆さんですし、皆さんが答えを持っている、そういうふうに思います。私は聖書の言葉を皆さんにお話ししながら、私たちがどうして神様の子供とされてですね、クリスチャンになって、そ
そして今生活をしているのか、そのことを振り返って考えていきたいと思っています。あなた方の救われたのは実に恵みにより信仰によるのである。それはあなた方自身から得たものでなく、神の賜物である。エペソの2章の8節。皆さんが救われたのは自分の力によってとか、自分で努力をしてたとか、そういう自分の力による救いじゃなくてですね、聖書の言葉は恵みによる。恵みというのはそれをもらうはずがない人に神様からタダで与えてくださった恵みによる。そしてもう一つは信仰による。信仰ですね。神様を信じる信仰によって救われたのですという言葉が聖書の言葉にとても重い言葉として私の心に響きます。私もね、神様を信じたのはそんなに子供の時じゃない。多分家人からしたらたくさんの人はですね、みんなおじいちゃんもおばあちゃんもお父さんもお母さんもですね、お兄ちゃんもお姉ちゃんもみんなクリスチャンでですね、そして、皆さんが中学生ぐらいになった時にですね、伊良割川でバプテスマを受けたようなね、寒い川でですね、バプテスマを受けたりする人とかいると思いますが、それはですね、神様の恵みなのだ。そして私はイエスを信じるといった信仰によるのですと聖書の言葉は書いています。日本人の多くはですね、教会に4年とか5年とか長い人は10年ぐらいいてもですね、なかなかイエス様を信じることができないというふうに言ってですね、クリスチャンになることはできませんが、私は教会に行き始めて2週間経ったその日の夜にですね、私を導いてくれた先生が、あなたはキリストを信じますかと言ったときに、私ははい信じますと言いました。ちょっと早すぎるクリスチャンです。聖書もまだ初めから終わりまで読んだことない。でも私は心に感じた。本当に神様がいる。この神様に自分は従って生きていきたいと思ったんです。それは私の心に神様が触れてくれた恵みによる。そしてキリストを信じますかと言われた時に、はい信じますと言った信仰による。私はその通りだと思います。というのは、自分はその22歳の時に何も自分が人の前で自慢できるようなことはなかった。22歳でも私は高校を出ただけで大学も勉強してなかった。22歳の時に自分は仕事もずっと決まった仕事はなくて、朝と夜新聞配達をしているような人でした。前にも皆さんに言ったことあるけども、私はね、大学クリスチャンになる前からずっと大学生の時も朝3時に起きてました。夜寝るのは11時ぐらいですけども、3時に起きて眠い目をこすりながらですね、新聞を配っているんですね。そんな人を皆さん見たことあるでしょう、ね、雨が降っても雪が降っても新聞を配ってる、風邪ひいて熱出ても新聞配ってる、そんな仕事をしたから、皆さんがですね、日本に来て、朝6時ぐらいですね、南蛮さんなんかがですね、林寒いねって歌手が、とか言いながらですね、電車乗っていく姿を見てて、頑張ってるなと思って、とてもね、微笑ましく思ってます。そういうような苦労はですね、たくさんした方がいいと思います。で、苦労すればするほどですね、神様からどのぐらいの恵みが私たちに来ているかということがよくわかると思います。多分皆さんの中にはそんな番組は知らないと思うんですけども、朝の NHK の番組にカーネーションというのがやってます。そんな番組知ってる人いますか？見てる人いますか？主婦ですね。デザイナーの日本の越野純子っていうのがいるんですね。越野純子知ってる？ちょっとね、日本のね、いわゆるそのブランドの、ね、服を作ってる人なんですけども、その人のファミリーのことを書いてます。越野純子のお母さんは越野綾子で、3人の娘なんです。ひろ子と純子と美智子で、みんなデザイナーです。日本でトップクラスのデザイナー。その人たちは大阪で、そのお母さんが生まれたのが、その日本でですね、戦争になる前から生まれて、で子供さんが3人できてですね、
でご主人は、戦争に行ってでもその戦争で死んじゃって帰ってくる。でお母さんはですね自分でいわゆる服を作る仕事ですね、洋服作るその仕事をしながら3人の娘を育てました。あとお母さんはですねご主人が死んでからですね一人の人を本当に好きになりました。でもその人にはご主人と子供がいたんです。そういうの何て言いますか、不倫と言いますね皆さんもそういうのはね関心があるんじゃないかと思いますけども、そういうこともあったのでその人とは結婚できなかったんですね。人生っていうのはいろいろ自分の思ったこともないようなことが起こります。でそういう生活をして越野綾子さんの、ひろこ、純子、美智子さん3人はクリスチャンになりました。神様を信じて、そして日本でクリスチャンになるということはですね、ちょっとやっぱり他の人と違うというふうに見られてしまいます。大変にクリスチャンというとちょっと頭が固い、そういうふうに思われるかもしれない。でもね、デザインの仕事はずっと彼女がずっとやって、日本でもトップクラスのデザイナーになりました。お母さんが70歳の時に、ね、一番下の娘の美智子さんがですね、ロンドンにデザインの勉強しに行きますということになりましたので、イングランドに。で、その前に、教会に行ってお祈りしようと、ね、3人の姉妹のひろこさんと純子さんと美智子さんは言いました。お母さん、私たちはちょっと出かけてくるから待っててって言ったら、あなたたちどこ行くの？ね、美智子がね、ロンドン行く前に教会でお祈りしに行きますと言ったんですね。そしたらばお母さんは私も行くって言ったんですね。じゃあお母さんは車の中で待っててって言ったんですけども、その教会に車が着いたらばみんなが降りる前にお母さん一番最初に降りてですね、教会にこう見てですね、そして教会の中に入ってきたんです。70歳のおばあちゃんで、そのお母さん綾子さんは教会にドア開けて入る中ですね、声上げてね、急に泣き出した。はぁ、はぁって泣き出した。お母さんは聖書を読んだことないですね。神様も日本人の普通のおばちゃんと同じようにあっちこっちでこうやって拝んでる人です。でも教会に入った途端にですね、お母さんの心にはここには神様がいると思ったんですね。それでですね、自分の今までのいろんな苦労の経験とか悲しい思い出とかそういうことが全部思い出してきて、そして泣いてですね、そして泣いた後ですね、お母さん言ったのは私も洗礼を受けろと言ったんですね。聖書の勉強も確かに大事かもしれない。でも本当に大事なのは神様がいるということを信じることですね。それを信じさせてくださるのは神様の聖霊による。聖霊によらなければ誰もイエスを主ということはできないと書いてある通りです。そういう意味ではですね、皆さんが20年の間家人の礼拝をし続けてきて、私はずっとね、この皆さんの証人としていることは、皆さんの礼拝から日本では到底ですね、教会に来ることのなかった人たちが教会に来て、そしてクリスチャンになっていったんです。で、石津さんご主人は今今日いないけど、旦那さんはうちはとても強いですね、天理教という、ね、他の宗教の人です。でも舞ちゃんの信仰を見てですね、教会の人たち見てて、石津さんはクリスチャンになっちゃったね、そんな同じですね、コンタンさん。もうそろそろお医者さんも早くクリスチャンになりますよ。ね、本当です。それはね、この交わりの中に皆さんがいて、そしてそこにですね、皆さんの大事な人たちを連れてきている。そのことによってですね、神様はきっとですね、そういう誰も信じることないと思った人がクリスチャンになるという、そういうチャンスを作ってくれると思います。2章の10節、この大切なところですけれども、私たちは神の作品であって良い行いをするようにキリストイエスにあって作られたのである。神は私たちが良い行いをして過ごすようにとあらかじめ備えてくださったのであると書いてあります。どんなに小さい子供でもですね、若いの人でも
おじいさんおばさんでもですね、ここにはいないかな、おじいちゃんおばあちゃんはいますねおじいちゃんおばあちゃんでも神の作品です。またね、この人はとても悪い人だと思う人がいるかもしれない。でもその人も神の作品です。神様はその人を良い行いをするようにとあらかじめ作ってくれた。だからその人に対して私たちは神様のことを伝える。これはとても素晴らしいことと思います。70歳になってクリスチャンになった越野綾子さん、デザイナーは自分の越野綾子ブランドを作ったんです。70歳になってから越野純子さんは日本の踊りをこうね、また習ったんですねそして92歳まで生きたね、それで亡くなっていきました。どんなに素晴らしい人生でしょうか。私のおばあちゃんは今入院してます。皆さん聞いてるかな。大腸がんでがんになっちゃいました。でもおばあちゃん、私が祈ってるのはおばあちゃんがバプテスマを受けてクリスチャンになってくれるように願っていますね。祈ってください。まだまだ84歳ですからね、高いです。多分今週中に退院できると思います。今は元気になってきて、おばあちゃん面白いのはですね、病院に行ってですね、病院のナースにですね、私のうちでは教会やってますって言うんですね。そしてうちの息子はね、牧師さんやってるんですよ。で、教会のナースが病院のナースにね、結婚するって言ったら、うちの教会で結婚式してくださいね。うちの息子が牧師ですからって宣伝してるんですよね。面白いでしょ。本当にそういう意味ではですね、私たちが神様につながっていることによって私たちと関係する人がやっぱりね、神様につながっていく、そういうものだから、もう皆さんもそれを信じて皆さんと一緒に働いている日本の人、皆さんの社長さんとか店長さんとかですね、時々私のこと間違えて店長とかいう人いますけど私は店長じゃないですね、牧師ですからね、間違いない。そうやってですね、キリストのことをこう、ね、伝えてほしいと思います。越野綾子さんが亡くなる92歳の時に最後に伝えた言葉はですね、使徒原稿録 Acts Chapter 2035ですね。受けるよりは与える方が幸いであるという言葉ですね。受けるよりは与える方が幸いである。その言葉をね、残して亡くなってきました。歌人の方々がこの教会で礼拝するようになって今年は20年になります。1992年7月19日、私はその日のことを忘れることはできない。その時先生マランヨーと、それから先生なんだっけ、ドクターラウー先生出ていました。マランヨー先生はですね、どこに行ってもですね、論じ履いてですねどこに行ってもどこに行ってもっていうのは電車乗る時もですね、池袋に行ったって論じ履いてましたし、スリッパ履いて歩いてね、草履履いて歩いてました。全然もうね、気にしないでそういうふうに歩いてました。前も私もね、論じ履いてですね、新宿に行きました。新宿に行って新宿のホームレスミッションに行ってメッセージしたんですね。そして帰りはバス乗って帰ってきたらば、乗ってる人はこうやって見てて、どこの国の人ですかって、日本人ですよってそれで新宿のバスだとですね、歌人のビルマから来てる人がね、一緒に出会いしてるんですよって言ったら、どうもご苦労さんですねって言ってですね、帰る電車バス降りる時から2000円くれましただからみんなもですね、ロンジ履いてバス乗るとそこから出てくれましたダメですよ。ぜひ教会だけじゃなくてですね、バス乗る時もですの時もロンジ履いてみてください日本人みたいになっちゃってますけどね、皆さんね。はい。それでこのところで礼拝を始めたのについては、私はドゥジャセンさんから聞いたのは、日本の警察の人がですね、ここで礼拝したらどうですかというふうに勧めてくれたんです。そうですよね。面白いでしょ、ね。その時は警察の人もよく知っていました。山からカチンという人たちが来てて、そして、このところで生活をしている、ね。そういう中でクリスチャンが自分の言葉で礼拝をしたいというふうに思ってて、その場所はこの東京のね、教会ともう一つ確か大宮かなんかの教会を紹介したと思うんですが、皆さん集まりやすいのとこはここですよって言って、
そこで1992年のイースターの時からですね、カチ民族たちは来てました。そこで皆さんが礼拝した時に、最初は英語礼拝とか日本語礼拝出てましたけども、そうなったら1ヶ月に1回、ね、私たちは礼拝したいですって言って、毎月の第3日曜日にカチの礼拝しましょうね。で、7月19日にやりました。第2だった第2だった第2、それで私は、びっくりしました。それまで日本語礼拝や英語礼拝ではですね、みんな日本語や英語で歌ってたけども、自分の言葉、ね、人報でね、歌った時の賛美の声ですね、聖書の言葉で、人報の言葉で聖書の時の皆さんの嬉しい、そういうね、思い。それは本当に涙が出てくらいみんな嬉しかった。その時の思いが KCF の始まりだと思いますし、それが最初日本に来たいろんな苦労して、ね、やってきた人たちの嬉しいスタートした出発の時だと思います。それをですね、いつも思ってほしいなと思います。今は確かに各民族たちはですね、もう3つのジェネレーションになっていると思うんです。その初めの92年の頃から来てた人たちがファーストジェネレーションですね。で、その後は多分2000年ぐらいから日本の入管厳しくなって、そしてミャンマーの状況も厳しいから、若い人が難民で入ってきた人たちが2番目のジェネレーションで、3番目はですね、もうみんなよく知ってる小さな子供たちはね、あの子たちはこれからどうなるかね。民族は勝ち民族ですと思ってますけど、日本では日本人のね、中に座ってて、で、教会ではですね、人報とかミャンマーとか英語とかですね、日本語を勉強してますね。あの子たちがどうなるかなというふうに思ってます。でもそういう中でですね、皆さんはこういう集まりをしているということはとても意味が深いことだなと思っています。そしてですね、ぜひ今年ですね、7月にその20年を記念するお祝いの会を、ね、持って皆さんに世話になった人たちに感謝の気持ちでそういう人を呼んで招待してほしいかなと思いますね。多分お金もないし大変だなと思うんですけども、でもその気持ちを持ってそういう記念の時にはですね、そういう人たちを招く、そしてそこでお祝いをする。でそれは絶対にね、皆さんにとって大事な時になります。今私はJB の事務所にいますから、インビテーション書くのは私は得意です。シマノさんが何度も私いつも直してもらってですね、もう一回書き直したりしてますけど、本当にですね、そういうことをやりますので、ぜひ皆さんね、2週間でも3週間でもですね、世話になった人を呼んでですね、そしてその20年の時を思い出してほしいなと思います。東京平和協会は、今年で30年か、カチンがちょうど20年ということで、そういう時でもありますから、その記念の時をぜひ持ってほしいなと思います。今日ですね、大事な時間ですけども、私は先ほど言いましたように、私たちは神様の作品であるという話をしました。でも時々ですね、私たちは自分でも神様の作品だということを忘れてしまうというかな、自分なんていうのはもう生きていてもあまり意味がないんじゃないか、私なんかもう生きてる価値がないってよく日本人は考えるんですけどね、そういう人たちがいます。で、そういう中でですね、いつも心に覚えてほしいこととして、聖書の御言葉を心に残ってほしいと思うんですね。で、マタイの福音書の5章の3節から8節のところですね。3節からごめんなさい、9節。これはイエス様が山の上で語ったその三条の教えと言われるところなんですけども、5章のごめんなさいね、3節から10節のところをですね、読むんですね。そのところからメッセージをしたいと思います。聖書をまた読んでほしいんですけども、マタイの福音書の第5章の3節から10節を読んでください。Dismno ai nigo alumai, kuningai mego shanje mungkan kafe utu bunamai. Dipring ai
rai pe ko si pham ra mai ni ko alu mai ning rai me lo shan de kru kat wa ni nam rai misan ji du mai ni ko alu mai ning rai me lo shan de misan du la ai kru nam rai misan se ai ni ko alu mai ning rai me lo shan de ko break sam pe mu du nam rai shmui shpyo je ni ko alu mai ning rai me lo shan de pe break sam am shan ni nu na shmi nam rai ding pring ai lam jo singri singrat kru mai ni ko alu mai ning rai me lo sim sim mu mu da shan sia mu da na nam rai はい、ありがとうございます。これは有名なところで皆さんもね、何度も読んだことあるんですけれども、その聖書のこういう言葉をですね、いつも覚え出しているということは、とても大事なことだということを、これからお話しするお話の中で伝えたいと思っています。これはアメリカの一人の人が書いたこの短いお話なんですけども、ニューヨークに住んでいるエミリーさんという人の話です。エミリーさんという人は19歳の、若い女性でしたけども、身長はね180センチぐらい大きな人でした。でも彼女はですね、自分ぐらい世界で不幸な人はいないというふうに思ってて、自分は幸せには絶対ならないというふうに思ってたという人だというふうに言われています。で、このエミリーの姿を見てですね、彼女の友達がちょっと心がね、彼女はちょっと病気なのかもしれないから、そのカウンセラーのところに行ってですね、話を聞いてもらおう、そういうふうに考えたんですね。で、エミリーはですね、カウンセラーのところに行ったって私はね、そんな良くなるわけない、ね、その友達に言ったんだけども、いいから行ってみなさいよって言われてですね、カウンセラーのところに行きました。で、そのカウンセラーはですね、心理学者ですね、サイコロジストとしてもとてもね、有名な人でしたけども、彼のその自分の治療法には、この聖書の中の今日読んだですね、マタイの3節から10節のイエスの山の上の教えという、ね、三問玉の点ですね、そのことをその自分の治療に取り入れてるっていうカウンセラーでありました。で、部屋に入る時のこのエミリーさんは、身長が180センチもあるけども、背中を丸めてですね、そしてもうこれぐらい似合わない服はないと思うぐらいの服を着てですね、髪の毛のヘアスタイルもですね、全然似合わない感じでですね、部屋に入ってきて、暗い感じで、不安ですね。で、その時にですね、そのカウンセラーの人はね、エミリー見ていて、この人は病気じゃないってもうすぐに分かったそうですね。そしてですね、エミリーと少し話した後、エミリー、これから私はあなたにね、お願いがあります。そのことを実際にやってみてくださいっていうふうに言ったんですね。私はあなたにね、仕事を手伝ってもらいたいと思います。そのためにまず最初にですね、明日の朝一番にですね、なんていうか、ごめんなさい、最初はね、朝一番にそのドレスを買いにくださいっていうふうに言ったんですね。ドレス。あなたが着るドレスを着てください。でもお店に入った時にですね、自分で選んではダメです。店の店員さんに頼んでですね、あなたに一番似合うと思う服をね、選んでくださいって言ったんですね。それがあなたに一番似合う服です。その、カウンセラーに言いました。そしてその後にですね、今度は美容院ですね、そこに行きなさい。そしてそこで新しいヘアスタイルにしてくださいと言いました。でもね、あなたは自分でそのヘアスタイルを選んではいけない。その美容師さんに行ってですね、あなたに一番似合うと思うヘアスタイルにしてもらいなさいと言いました。でも彼女はですね、そんなことしたってね、私をきれいにできるはずありませんと言ったんですね。そしてですね、そのカウンセラーは後で言いました。あなたはその新しい服と新しいヘアスタイルとですね、その夜教会で行われるパーティーに出かけてください。そのパーティーで私の頼む仕事をしてください。まずあなたは会場に入ったら、一人ぼっちでいる男の人を探してください。男の人ですかっていう感じをね、思いました。そしてですね、その人にこんばんはと挨拶をしてください。それからですね、自分のことを自己紹介をして、私はカウンセラーに頼まれているんですけども、
あなたの趣味が知りたいんですというふうにですね、聞いてください。でそれを聞いたらば、私のところにね、報告してくださいということでした。その後でもう一つお願いします。あなたはその仕事を終えたらば、何か誰かの手助けをできるようなことはないか、誰かを助けることができないから気をつけてください。もし部屋の中が暑すぎるような人がいたら、窓を開けましょうかと言いなさい。寒すぎるような人がいたらば、窓を閉めしましょうかと言いなさい。パーティーに来ている人が誰もがですね、楽しんでいるかどうか気をつけてください。私はあなたをですね、私の助手としてですね、悩み事の発見者となるために仕事をしてほしいんですと言いました。で、そのことを聞いたエミリーという人はですね、言われた通り、最初は服を買いに行きました。そしてヘアカットです、ヘアスタイルを変えて、そしてその服を着て夜パーティーに行きました。パーティー会場に入ったエミリーの姿は、その夜ですね、誰もが驚くぐらい素敵な女性に変わってたんですね。外側だけでなくてですね、彼女の内側にも何か変化があったようです。彼女の目は暗いどよろした目でしたけれども、体から湧き出るような光で満ちていました。パーティーには100名を超えるような人が来ておりましたけれども、その晩彼女は一番の人気者でした。その上、帰る時には3人の男性がですね、あなた私はうちを送っていきたいんですけどと言って話をしてくれました。それから3ヶ月間ですね、彼女はそのボーイフレンドたちとお付き合いをしている中で、3ヶ月経ったある日に、自分が一番思いを寄せていた、この人はいいなと思ってた人からね、結婚してください、そういうふうにですね言われたそうです。そしてですね、彼女の友人がですね、カウンセラーに、あなたは奇跡を起こしましたねというふうに言ったんです。そしたらね、いやこれは奇跡ではないんです。聖書に書いてある通りに、悲しむ人々は幸いですと書いてあります。誰も自分で自分をね、私たちはですね、人を美しくしたりすることはできません。でもエミリーはですね、自分の中にあった悲しみとかですね、自分の中にあった不安があったけども、それからですね、自分自身で美しくなっていった。大事なことはですね、この聖書の三条の教えと言われるね、イエスの言葉を聞くんですよというふうに言いました。心の貧しい者は幸いです。天の御国はその人たちのものだから。悲しむ者は幸いです。その人たちは慰められるから。柔和な者は幸いです。その人たちは地を受け継ぐから。義に植え替わく者は幸いです。その人たちは満ち足りるから。憐れみ深い者は幸いです。その人たちは憐れみを受けるから。心の清い者は幸いです。その人たちは神を見るから。平和を作る者は幸いです。その人たちは神の子供と呼ばれるから。義のために迫害される者は幸いです。天の御国はその人たちのものだから。皆さん方の誰もがですね、ここに書いてあるような心の貧しさ。心の貧しさはですね、経済的な貧しさも含まれてきますけれども、神様のことを求めてやまない気持ちですね。ああ神様、ああ神様、そういうふうにね、その思いが心の貧しさという言葉に表現されています。よく皆さんが祈るときはね、カレカさんがずっと祈ってますよね。本当に祈る気持ちはその心の貧しさというやつですね。悲しむ者は幸いです。涙をずっと流してですね、その悲しみがね、ずっと心の中にある、そういう思いがある人たちもいると思います。柔和なもの幸いです。柔和というのはですね、怒りっぽくない、ね、心を本当にね、人から悪いことされてもそのことをね、ずっとこらえて自分の心の中にね、閉じ込めておいて、で、人の悪い言葉でもね、そのことを本当に心に留めるような思いっていうんですか、そういう
また人に対する優しい気持ちとかね、そういうものを持っている人、その人たちは幸いですと言っています。義に上から歩く人は幸いです。義というのはですね、正しいことということですけども、それはみんなが正しいからっていうことじゃなくてですね、神様が、ね、言ってること、それをずっとやるということは、時々はですね、なんでそんな皆さんね、それのちょっと皆さんがやってることはちょっとなんかそんなふうにしなくてもいいじゃないのというふうに思われることがあるかもしれない。例えばですね、こうやって教会に来て日曜日礼拝をしている。でもね、日曜日ね、皆さんね、教会来なくても仕事したらどうですか、ね、たくさん仕事ありますよとかね。でも神様の言葉を見たときに自分はこの日曜日に教会来る、それが大事、ね、それを皆様思ってきますから、そういうことはここに書いてあるように義に植え替わるものという、ね、思いにつながっていきます。憐れみ深いものは幸いです。憐れみ深いというのは、人が悲しんでいるとき、辛いとき、同じ心でそばにいて涙流して、でその人のことを思ってお祈りしていく人、そういう人たちは幸いです。心の清いものは幸いです。心の清いというのは外側に現れるものではないんです。心の清い人のそばに行くと、私たちもその清さが伝わってくるような思いがいたします。心の清い人は人の悪いこととか悪口とかですね、嘘とかなんかを心から言えない、そういう清さというのは私たちは本当にですね、他の人にも伝わっていく清さです。平和を作るものは幸いです。これは神様が作る平和ですね。そこに2人の人がいて仲を悪くてもですね、その人が行くとですね、その人たちは仲良くなれるようなその平和を作り出すためは、それは幸いなんです。義のために迫害される、神様の正しいことを行うためにですね、人々から悪いことを言われたり、人々からなんか本当にね、迫害されたとしてもですね、それは幸いなんだと言います。イエス様という人がね、このようにしたときに、イエス様はですね、ガリラヤというところでその仕事を始めました。昔ガリラヤというところはエルサレムから遠く離れたところで、聖書の中ではですね、イザヤという人がですね、このガリラヤのことを話しています。イザヤ書の9章の1節と2節なんですけども、これもちょっと読んでもらえる。イザヤの9章の1節から2節。Isaiah chapter 9 ですね。Isaiah 6번 Sita konga nyugo drega mudumai sikru sitan mungna shinyi badai shinunga aimya zai ntwe dong yuasai nango mungsha shipe krona shantia bugra aipe jajam mai shantiego mutta e bugra aite nyep gran aini buditop aison naman e bugra mai それは9章の1にだった。9チャプターね。日本語だとね、こういうふうに書いてますね。しかし苦しみのあったところに闇がなくなる。先にはゼブルンの地とナフタリの地は恥ずかしみを受けたが、後には海沿いの地、ヨルダン川の彼方、異邦人のガリラヤは栄光を受けた。闇の中を歩んでいた民は大きな光を見た。その死の影の地に住んでいた者たちの目に光が出た。似てる？そうか。ここにですね、ゼブルンとナフタリという地名が出てきますけど、ありますか、それは。カチン語の言葉で。ゼブルンとナフタリ。書いてないから。そうか。ちょっと違うんですね、聖書の方にね。これはガリレアの一つの地名なんですね。ガリレアの。で、いいですか聖書の中でですね、ヤコブというね、人の中に、子供たちが生まれる中で12人いましたけど、その中のゼブロンとナフタリという、そういう子供たちは、そのガリラヤのですね、この北西部、ガリラヤ湖があるところで、北西のところに自分たちの場所を得ました。
なぜそういう遠い場所に自分の場所を持ったかというとですね、いいですか。8章、じゃあそっち読んでみる。そこだと。はい。じゃあそこ読んでみる。Mười sau để Zebulun mong che, Naphtali mong che, Secret Gao Tim mong, Tom Hong E, Mama Gao Lam, Yordan Ka Ora Kana, and Yuga Nina, Galilee mong che, Around Sante, Commission I. イエス様の誕生はですね、そのゼブルンとかナフタリというようなガリラヤの北西の端の方にですね、光が輝くという、そういう予言がこのイザヤの言葉に出てくると思います。イエスの誕生というのは、暗い世界に光が出るという、そういう誕生、その予言なんですね。で、ゼブルもナフタリもですね、その兄弟の中では本当に小さい兄弟になりました。ゼブルンというのは、そのヤコブの結婚したですね、ラケット、レアというね、その、姉妹がいますけど、その中のレアの6人目の子供がゼブルンです。で、ナフタリというのはですね、ラケルがその自分が子供ができないので、その召使いにですね、生ました子供がナフタリという、ビルハの子供がナフタリと言います。そのようなですね、兄弟の中でも本当に小さい兄弟が持っているところに光が差す。つまり、イエス様の誕生というのはそういうですね、暗い中にも闇の中にも光が出る。それがですね、イエス様の誕生なんだというふうに聖書の言葉は予言しています。さっき話したですね、エミリーという人の話はですね、自分の中に本当に暗い闇とか悲しみを持っていた一人の人でした。でもですね、この三条の教えではですよね、自分の持っている悲しい思い出とかね、暗い闇とか、自分の持っている辛いいろいろな気持ちですね、それがですね、そこで終わるんじゃなくて、イエス様の光が出るときに、他の人たちを助ける、そのような力になるっていう、そういう予言の言葉なんですよね。ですから、皆さんにとってもですね、自分たちがこうして集まっている、KCPC に来ているということですね、自分たちがイエス様と一緒になって、そして自分の悲しみとか辛い経験とかですね、歌人の民族として歴史的に持ってきたいろいろな重たい経験とか、そういうのを全部通してですね、そのイエス様の光が輝いて他の人を助けることができる、そういう、そういう力になるということをですね、ぜひ覚えてほしいなというふうに思うんですね。そういうふうにですね、皆さんが歩いていくときにきっとですね、この集まりというのがただ自分たちだけの集まりじゃなくてですね、他の人たちをどんどんね、招いていくことができるような集まりになっていく、そういうことかなと私は信じています。さっきロイブさんが言ったことが今週さんが訳してくれましたけどね、やっぱり、皆さんとしてはですね、ずっとですね、もうここだけではもう小さいっていうのは分かってきてますから、そこだけで終わるんじゃなくて、皆さんがちゃんと集まれるような場所を与えられるようにっていうふうにね、今も祈ってると思いますけども、祈り続けてほしいなというふうに思います。東京平和協会が駒込にチャペルを作ったんですけども、あれはもう最後じゃないんですね。あれはまだプロセスですね。私たちはまだね、200人300人入れる教会欲しいと、ね、そういう祈りを持ち続けています。ですから皆さんだけじゃなくてですね、東京平和協会もそういう祈りを持ってますから、一緒にね、そういう中でできないということでもう諦めないでですね、やるんだね、神様によってそれを与えられるんだ。アメリカのマルチン・ルーサー・キング・ジュニアさんはですね、I have a dream というふうにね、その黒人の人たちがもう人間として扱われてなかったようなアメリカのね、社会の中で、
I have a dream というふうに、ね、言い続けた、ね、日本にいる歌人たちもですね We have a dream ですね。その日私たちは200人300人が余裕で入ってですね、子供たちものびのびとしてできるような場所でですね礼拝をしている、そういうところでですね神様を賛美して新しい人たちがどんどん教会に来るようなね、そういう祈りっていうんですか、それを皆さんが祈っていくときにですね、それがきっと叶えてくださる、そういう時になることを私は信じています。やっぱり夢を見て祈るときにですね、神様はその祈りに対して答えをしてくださる、そういうものじゃないかなと私は思います。歌人の礼拝が始まってまだ日本でたった20年です。そうでしょ。でもその20年の中で皆さんがこの教会に来て、その一番最初のファンデーションを築いてくれました。ですからその上にですね、素晴らしい神様の教会を作り上げていきたい、そういう働きをしていってほしいなというふうに思います。で、できる限りの協力を私もしていきたいと思いますから、これからもですね、一緒に悩みながら一緒に祈ってですね、歩んでいきたいなというふうに思っています。神様の恵みが皆さんの上に豊かになりますように、ずっと私も祈っています。じゃあ一言お願いしましょう。恵み豊かな主なる神様、あなたのお名前をあがめて、今日こうして KCPC の皆さん、特に男性の会と女性の会が一緒に時間を作り、集会を持ってくださったことを覚えて感謝いたします。この教会の基礎を築いてきた方々が、これから新しくした方々、またこの日本で生まれた幼い子どもたち、さらには将来来るであろうたくさんの人たちのことも覚えつつ、新しい希望を持って歩んでいきますことを心から感謝いたします。神様どうぞここにいる一人一人にあなたからの祈りを与えてください。また皆さんの心には悲しい気持ちや辛い気持ち、正しいことをしてもそれが認められないようなそういうこともあるかもしれませんが、悲しいものは幸いです。心の貧しいものは幸いです。義のために迫害されているのは幸いですとイエス様が言った言葉が他の人たちの癒しのために、救いのために、力のためになることを覚えて、皆さんが言葉をしっかりと心に留めて生きていくことができますように、どうぞ導いてください。どうぞここにいる皆さんが新しい方々のお父さんお母さんお兄さんお姉さんとしてその者たちをしっかりと包んでまた支えていくことができるように主をどうぞ導いてください。私たちは決して一人ではない、いつもあなたが止めてくださいます。そしてあなたは私たちにさまざまな幻と夢を与えてくださっていますから、そのことを信じて歩ませてくださいますようにお願いいたします。どうぞ一人一人の心の上に主の御霊を豊かに宿らせてください。主の御霊のあるところには自由があります。主の御霊のあるところには平和があります。主の御霊のあるところには喜び感謝あふれるばかりの愛がありますから、神様どうぞこの一人一人の上に豊かな恵みを神様の御霊を通して与えてくださいますようにお願いいたします。共に作れましたこの時、感謝を持って主イエス様の尊いお名前によってこの祈りをお捧げいたします。アーメン。